Va la primerita.おめでたい時にあるあなたのもとへというベラ・アティでした。続いては草吹の家です。この会場にね、つい最近ご結婚された方もいらっしゃるようでおめでとうございます。おめでとうございます。さあ誰でしょう。この方です。違うか。おめでとう。あ、そうなんか。
今日なんかちょっと見るか硬くないですか？やっぱ自主コンサートっていうのは実はですね、本当に初めてですね。今まで年間5、6回、7、8回ですかね、いろんなお祭りに呼ばれてやることはあってもですね、自主コンサート、本当に朝今日早くからですね、飾り付けとか、PA のセッティングであるとか、なかなか大変だなっていう苦労があって失敗ばかりしてます、今演奏は。すいません。本当にありがたいことに年間5回から10回、多い時で15回ぐらい呼んでいただいて、この辺のイベントとかね、あと結構施設の慰問みたいな形でやらせてもらったりとかしててありがたいんですけど、本当ほとんど初めてに近いですね。一番最初ちょっと身内でやったぐらいですかね。はい、そんな感じです。皆さんに助けていただいて10年間ですね。じゃあ続きましては、カルカスのムナスカチャイです。日本語に直しますと愛しているという意味ですね。愛の歌ですけど、曲調はちょっとね、どうなんだろうって気もしますけれど。いだたCai tetap pencai mas kakugai tari spasus kokugai warumi shitai munas kacai tetap pencai mas kakugai
タリスパスすこくないワルミシタワイライクリアやかりんびたそのくやチンパチタワイライクリアやかりんびたそのくやチンパチタMi buen amor, Mérida de amor y verdad, mi quedo razón de vivir, mi lluvia de abril. Mi buen amor, Mérida de amor y verdad, mi quedo razón de vivir, mi lluvia de abril. Gracias a ti. Gracias a ti, mi triste vivir, y no cambia el皆さん楽しんでいただけてるでしょうか。ありがとうございます。聞かされてるだ申し訳ないですからね、楽しんでいただければいいなと思います。ミルカミルコ初めて見たっていう人、お、すごい意外と来てくれてるんですね。ありがとうございます。みんなテレビ見てないんですかね。あ、これが指名手配で出てました。次はですね、日本でも流行ったコーヒールンバ、荻野目洋子さんとか、あと西田幸子さんとか流行ったコーヒールンバっていうのが、原曲が森エンドカフェなので、私ボーカルで森エンドカフェをやらせていただきます。
ありがとうございます。さあ第1部はあと2曲で終わります。休憩できますよ皆さん、もうちょっと待っててくださいね。演奏中も全然気にせずですね、ピカパウの方の飲み物、食べ物、どんどん言ってください。よろしくお願いいたします。はい、次の曲はの紹介はあるの？ビバミパトリア・ボリビアですね。ボリビアの第二の国家と呼ばれてるらしいです。結構そう向こうの人には本当馴染みのある方という曲ですね。今日この中にボリビア出身の方がね、もちろん何人かねいらっしゃいますけれど、いらっしゃいました。あそこです。ボリビアカラーのですね、やってますね。さすがです。三色旗のボリビア。ボリビアカラ一緒に歌いましょう。Patria Bolivia, como la quiero yo. Quiera mi patria Bolivia, como la quiero yo. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 la. Quiera mi patria Bolivia, como la quiero yo.はい、第1部最後の曲ですね。第1部最後の曲っつってもあんだけあるので結構長丁場なんです。本当に気楽に聴いてくださいね。ずっと真面目に聴いてると多分やってらんないので出たり入ったり自由で三島大社にお参りに行っても結構ですのでなんなら桜屋にうなぎ食い行ってもいいよダメ、ピカパウで食べてくださいね、やっぱり次はフォルクローレの中でおそらく最も有名でこの中ので聞いたことがない人は多分ほぼいないんではないかという非常に有名な曲ですね。非常に有名な曲で非常に
皆さん知ってるのでやりにくい曲なんですね、これはね。どのグループもやるんでね。みんな上手にやるので。曲名言わないと。コンドルは飛んでいくです。ありがとうございました。